気象台によりますと、梅雨前線の活動は今後再び活発になって、九州地方は明日も広い範囲で局地的に1時間に30ミリから50ミリの激しい雨の降る恐れがあり、おとといの降り始めからの雨量は多いところで500ミリを超える恐れがあるということです。長崎県に本店がある新和銀行の不正融資事件で、大阪の暴力団組長が不正な融資に関与していた疑いが強まり、警視庁ではこの暴力団組長を商法の特別背任の疑いで今日新たに逮捕するとともに、すでに起訴されている元頭取ら合わせて6人を再逮捕しました。気象情報です。先ほどもお伝えしましたように、熊本県の熊本地方と阿蘇地方に大雨洪水警報、雷注意報、長崎県南部南西部島原半島に大雨洪水警報と雷注意報です。その他、鹿児島県の十島村雷注意報、種子島屋久島地方と薩摩大隅地方、宮崎県、熊本県天草芦北球磨地方に大雨雷洪水注意報、長崎県北部と五島地方に雷波浪注意報、壱岐と対馬強風波浪注意報、佐賀県南部大雨雷洪水の注意報、佐賀県北部から福岡県福岡地方北九州地方に波浪注意報、福岡県筑後地方大雨洪水注意報、大分県大雨洪水雷の注意報、山口県西部に強風波浪注意報が出ています。明日午前0時から夜12時までの天気予報です。九州南部や中部、さらに福岡県の筑後地方、佐賀県、長崎県の南部は梅雨前線の影響で雨が降り、ところによって雷を伴って一時強く降るでしょう。雨の降り方には十分注意してください。沖縄県地方は夏型の晴天が続くでしょう。なお、今夜のラジオ深夜便、この後のラジオ深夜便ですが、明日午前1時以降は FM 放送だけの放送となっておりますが、九州沖縄地方では午前1時以降もラジオ第一放送と FM 放送で放送いたします。九州沖縄地方では午前1時以降もラジオ第一放送と FM 放送でラジオ深夜便を放送いたします。まもなく11時15分です。今日も一日が通り過ぎていきます。昼の慌ただしさの中で忘れていた人を愛する優しさ、人を信じるぬくもりをそっと広げてみます。夜空の星のきらめきとともに、それぞれの思いを乗せて過ぎていくこのひととき、今日一日のエピローグ、クロスオーバーイレブン。目覚まし時計のような耳障りな音に眠りを破られ、寝ぼけ眼で枕元の時計を引き寄せてスイッチを押したが、
音は鳴り止まない。電話なのかと思ったが、音はますます甲高くなり、これは変だと起き出すと、隣のベッドルームから女友達も飛び出してきた。ハワイのコンドミニアム、真夜中の1時である。脳みそをかき回すような不快なその音は非常ベルだった。ドアを開けると、それぞれの部屋からパジャマ姿やシャワーキャップを頭にバスタオルを巻いただけの客たちが何事かと飛び出していた。全員非常階段で1階まで降りてくださいというアナウンスが聞こえた。私たちは慌てた。大切なものは持っていかねばと、パスポートと財布を持ち、パジャマの上からズボンを履いて、それをポケットにねじ込み、タオルを2本濡らして1本を彼女に渡し、靴を履いて飛び出した。彼女はパジャマのままショルダーバッグを斜めにかけている。私たちが泊まっていたのは38階。そこから階段で降りることなど想像したこともない。それに事情は何もわからない。下の階で火事が起こっているのだろうか、とすると途中で煙に巻かれるのではあるまいか。螺旋状になっている階段を物も言わずに降りながら、私は映画「タワーリング・インフェルノ」を思い出していた。子供を抱えて降りるアメリカ人夫婦、頭にカーラーを巻いたご婦人、両手に荷物を下げた紳士、日本人のグループ、膝をガクガク言わせながらやっと1階に降りると、消防自動車が止まっており、レスキュー隊員が動き回っていた。しかしコンドミニアムからは煙一つ出ているわけではなく、建物はシーンと静まり返っている。無様な泊まり客たちは建物を見上げ、一体何事が起きたのかと口々に言い合ったが、アナウンスでの説明はない。そのうち消防自動車は帰っていき、フロントの係の人が何か書いたボードを持って出てきた。そこには英語と日本語でたった一言、お部屋に戻ってくださいとあった。一階まで階段で下ろしておいて、それはないだろうと思ったのは言うまでもない。お騒がせしましたもなければ、申し訳ありませんも事情の説明もない。訳を聞こうとしたが、スタッフは忙しそうに引っ込んでしまった。アメリカ人の泊まり客は首をすくめ、さっさとエレベーターに乗った。私たちも腑に落ちないまま乗り込んだ。さっきの道のりは嘘のように、38階へはあっという間に着いた。火事騒ぎのあったハワイのコンドミニアム、38階の部屋までエレベーターで戻った私たちは、日本のホテルならお客に何の説明もないこんな対応など絶対にしないと言い合った。まんじりともせずに夜を明かし、翌朝やはり気になるのでフロントに聞きに行った。するとフロントマンはもう何度も説明したらしく、うんざりしたような顔で事務的に言った。火事騒ぎの原因は日本人の客です。部屋で魚を焼いて、落ちた油に火がついて燃え上がり、煙が充満したので慌てて廊下に飛び出し、非常用消火器が目についたのでガラスを破ってそれを取り出した途端、あのけたたましい非常ベルが鳴り渡ったのです。非常ベルが鳴れば、すぐに消防自動車が来るシステムになっている。私たちが足をガクガク言わせて降りた時には、すでに来ていたわけである。事情を聞き、同じ日本人の失態と知り、すいませんでした、と私たちが謝らなければならないような、そんな気まずさを感じた。
昨夜フロントマンがお騒がせしましたの一言もなく、ボードにお部屋に戻ってくださいと書いて済ませたのは、あの騒ぎが全くホテル側のミスではなかったからなのだろう。それにひょっとすると前にもこういうことがあって、彼らはまたかと呆れたのかもしれない。何階の何という客が引き起こしたのかは知らないが、その日本人客は器物破損料や迷惑料をしこたま取られて当然である。だいたいホテルで魚なんか焼くのはいけないのよ。夜中だから余計慌てたんでしょう。私たちもうっかり何かやらかすかもしれないから注意しないとね。正面に海、左手にダイヤモンドヘッドの見える見晴らしのいいベランダで、そんなことを言いながら朝昼兼業の食事をとった。その日は足に筋肉痛が起きて、部屋でぼんやりしているのが一番ということになった。筋肉痛の原因は昨夜の38階からの脱出である。38階は景色はいいが、いざという時に38階分階段を降りるのはつらい。だからといって下の階は安心でも見晴らしは良くない。さてどっちを取るのがいいのやら。あんなことはめったにないのだし、ハワイには何よりこのオーシャンビューの素晴らしさを味わいに来るのだから、私はもちろん景色のいい方を取るわ。とこれは私の連れの女友達の意見である。もうすぐ時計の針は12時を回ろうとしています。今日と明日が出会う時、クロスオーバーイレブン。スクリプト中山恵子、そして私塚山雅音でした。こんばんは、今井智子です。ロックポップスシーンに残るビッグアーティストをさまざまなパーソナリティが徹底して特集するポップスアーティスト名鑑、4週にわたりお送りしているテレビジョン以降のニューヨークアンダーグラウンド第3巻の今日は、テレビジョンズチルドレンと題して80年代のニューヨークアンダーグラウンドシーンを中心に特集します。最後までよろしくお付き合いください。